ろうそく島の観光船なんですけど、この尺投げが観光船で、船長とガイドさんが乗ってる。で、乗船前に説明があるそうです。で、こっちが遊漁船になって、特に船長しか乗らなくて、乗船前の説明とかはないということですね。今回はこの遊漁船と観光船に分かれてしまいました。ちょっと天井的にはやりにくい。